広く浅いチャンネル。こんにちは、広く浅いチャンネルです。今回ですね、こちら Galaxy S23 こちらのケースについての話題をお届けしたいと思います。早速なんですけど、ケースね、今回2つ購入していました。こちらとこちらになります。で、このケースなんですけど、両方とも非常に安いです。今回 Amazon プライムデーで買ったっていうのもありますが、めちゃめちゃ激安でした。セールは終わってしまいましたが、現在の価格も非常に安いので、ぜひ皆さんにもこの素晴らしさを知ってもらいたく動画にしております。で、まずこちらから見ていきましょう。これはですね、このメーカーは僕はあまり知らなかったんですけど、今回新しく買って挑戦してみました。ブランドはリンケって読むみたいですね。リンケのカバーになります。リンケのオニキスっていう種類になりますね。こちらもちょっと開封してるんですけど、サクッと中見ていきましょう。はい、こんな感じの形状になってます。色はね、ダープパープルを選んだので、紫色になってますね。しっかりとね、カメラのレンズの穴もくり抜かれております。独立した感じになってるんで、非常にいいデザインかなと思います。で、内側はこんな感じですね。特に模様はないですね、何も。はい、非常に薄型で、ボタンの方も綺麗にね、かたどってありますので、使う分には問題ないかなと思います。これ大きな特徴だと思うんですけど、ここにストラップの穴がありますね。で、反対側にもくるりんぱして、もこちらにもありますね。下側になります。左右にストラップの穴があるので、ストラップホールが欲しいカバーを探している方、非常にいいかなと思いますので、参考にしてみてください。で、表面はマットな仕上がりですね。ザラザラと、まあ、ザラザラというかね、しぼしぼがあるので、非常に滑りにくく、まあ、サイドもね、ちょっとグリップしやすいように、なっております。ブランドのロゴリンケが入っております。こちらはブランドとしても確立している商品なので、非常に品質も高いですね。質感も TPU 素材としては上等なブルーに入ると思いますし、カット時のバリも全くありません。つるっとね、仕上がっておりますね。このレンズの周りとかも非常に綺麗にくり抜かれておりますし、指がかかるようなささくれと言いますか、バリの方も全くございません。全部ないですね。綺麗です。で、レンズの方もしっかりと段差がつく感じでカバーできますので、ペタッとね、置いた時も安心です。で、ディスプレイの部分もこちら高さの方しっかり確保してますので、ディスプレイを下にして伏せておいても、ディスプレイがね、机に当たることはないです。ちゃんと設計されております。で、こちらの価格がリンケのオニキス、通常は1400円ぐらいだったと思いますが、セールだと1000円を切る価格なので、まあ、今すぐ欲しいと言ってもたった1400円で買えますので、非常におすすめです。とっても軽量ですし、薄いので、まあ、つけてる感じもそんなにしないんですが、防御力は高いといった形で、角から落とした時も守ってくれますし、普段使いでもね、細かい傷がつくのを防いでくれるかと思います。はい、で、次はですね、定番のこちらですね。はい、これはですね、ご存知シュピゲンになります。こちら皆さんご存知ですよね。シュピゲンといえばケース界のパイオニアと言ってもいいぐらい有名です。品質も非常に高いですし、木の打ち所がないですね。種類もたくさん豊富ですし、まあ、自分は今回選んだのはこのリキッドエアーというブランドになります。はい、こちらもリキッドエアなんですけど、これちょっと古いですね。これはブラックのやつで、これは Galaxy S21 の時に使ってたものです。これがですね、非常に気に入ってまして、やっぱりこの新型の S23 でもこのリキッドエア使いたいなと思って、今回ポチってみました。買ってみました。こちらです。今回はでもちょっと差をつけておりますよ。今回のこの Galaxy S23 用は色を変えてみました。もう黒いのはね、まあ定番なんですけど、ちょっと面白みないなと思って別のカラー選んでみました。開けてみます。はい、出ました。こちらがシュピゲンのリキッドエアになります。Galaxy S23 用になります。見た目少し比較していきましょう。まあ、色はもちろん全然違いますね。やっぱ大きさ違ってきますね。S23 の方が少し小さいので、カバーもね、ほら、下合わせてみると高さが少し短くなっているのがわかるかと思います。幅はね、あんま変わんないですね。少しコンパクトになった23用にしっかりと設計されております。あと、このグリーンがね、近年グリーンってまあトレンドカラーになってると思うんで、しっかりね、抑えてきてるのかなと思います。基本的なデザインは踏襲されてますね。はい、この横の滑り止め加工も同じですし、表面の加工もちょっとでも変わってますかね。まあ、新しいからかな、マットな感じですね。これは若干ツヤが出ちゃってますね。2年ぐらい使ってるんでしょうがないかなと思います。うん、ボタン類もほぼ同じ加工ですね。このボタンがね、とっても秀逸で、めちゃくちゃ押しやすかったんですよね。では、このリンケのオニキスとも比較していきましょう。まあ、大きさはもちろん同じですね。厚みもほとんど変わらないかなと思います。ボタンの形が全然違いますよね。うん。まあ、どっちが押しやすいかちょっと見ていきたいなと思います。あ、そうそう。で、このシュピゲンの方は、
これはね、ストラップホールがないです。ストラップホールがないので、ストラップホールが欲しい人はご注意ください。僕はね、全く使わないので気にしてないんですけど、まあ、このシュピゲンのブランドと価格も安いですし、とてもね使い勝手がいいので、これをもう一回リピートしてみました。このシュピゲンのリキッドエアの価格は通常1980円税込み送料込みとなっております。Amazon ですね。セールになると30%オフの1400円になるので、セールで買うのも狙い目かなと思いますが、まあ通常価格もこれまたさっきも言いましたが結構安いので、今すぐポチってもいいかと思います。まあ、これはね、このリンケもそうですけど、まあ、特にこのシュピゲンはすごいもうブランドもんなんで、たくさんシリーズ出てるんですけど、どれ買ってもいいと思いますんで、バリエーションのリンク概要欄に貼っておきますので、ぜひチェックして Amazon でポチってみてください。この両方ともね非常に安いんでおすすめになると思います。ではこのギャラクシーにですね装着してみましょう。まずはこのリンケの方からつけてみます。はい、装着完了です。しっかりフィットしてますね。隙間全くありません。綺麗にはまっておりますね。レンズのところも綺麗のかっこいいですね。この3つ独立したレンズ、穴も綺麗にくり抜かれてますので、隙間も全くないですし、ジャストフィットです。もうまさに純正品というか、このまま売ってるんじゃないかっていうぐらい美しい姿になってます。色も紫、少しね変わった感じで楽しいかなと思います。普段のファッションに取り入れるものとして、まあ差し色になるかなと思います。ボタンもまあ押しやすいですね。少し出っ張りが少ないかなっていう気は若干しますが、カチカチとクリック感もありますので、問題ないかなと思います。このデザインとかね、カラーリング気に入った方にはかなりおすすめの商品になるかと思います。はい、じゃあ次はねシュピゲンの方を装着していきましょう。リキッドエアのグリーン、こちら装着してみました。おー、この緑も合いますね。やっぱりかっこいいですね。あんまり明るい緑じゃないんで、暗いところで見たら黒く見えるかと思うぐらいのグリーンでございます。これも非常に綺麗ですね。バリ一つない美しい仕上がりでございます。あ、いいですね。やっぱ細かいところ、この辺の手触りも最高ですね。レンズのところもしっかりと段差がつけられてますので、もちろん平面なところにね、こっち側から置いてもこっち側から置いても本体には触れない仕様になってますので、安心して普段使いできるかなと思います。で、シュピゲン製なんでね、しっかりとガード機能は強化されてると思いますので、落とした時も安心ですね。シュピゲンのカバーつけてて何回か落としてますけど、スマホが壊れたことは一度もないので、かなり信頼しております。格安でデザインがかっこよく、品質もよく、ブランド力もあるシュピゲンはやっぱりおすすめになりますんで、こちらも概要欄貼っておきますんで、2000円切る価格ぜひね買って皆さんも幸せになってください。いいですね、仕上がり。ボタンの押し心地も見てみましょう。おお、ブラインドタッチ、まあ、指でこうまさぐる感じでどっちがボリュームでどっちがスイッチかっていうのも分かりますね。はい、スイッチの方は斜めにちょっとね線が入ってる感じなんで、指で触った時に分かりやすいですね。ボタンの押し心地、あ、こっちの方が少し押しやすいかもしれません。このオニキスの方も押しにくいわけじゃないんですけどね、決して。これ比べてみると、やっぱシュピゲンの方が少し出っ張りがありますし、押した時のクリック感、軽い力で押せる感じがしますね。こっちの方が少し力がいった気はします。はい、でまあ、色が違いますし、デザインの方はね、まあ、似てますけど、まあ、持ってる本人からしたら結構違いがあるので、まあ、たまに付け替えてね気分転換できるかなと思います。まあ、カバーケースはね2つ3つ持っとくと、その時々の気分でね使い分けもできるので楽しいかなと思いますので、複数ね安くていいものを揃えておくのをおすすめしたいと思います。こちらの商品も Amazon に概要欄貼っておきますので、ぜひねチェックしてみてください。はい、もちろんこの充電とかの穴も大きくガバッと開いてるんで、大きめのコネクタを持つ充電器も問題ありません。スピーカーもバッチリ開いておりますね。はい、ストラップホールがないとこだけ注意いただければ、何も問題がない最高にコストパフォーマンスの高いおしゃれなケースかと思います。このサイドの側面にシュピゲンのブランドもしっかりと刻まれておりますので、ちらっと目に入った時に楽しい気分になるかと思います。後ろは特にね、文字入ってないのでいいですね、シンプルで。はい、Galaxy S23 のケースを2種類紹介させていただきました。少しでもこの Galaxy23 のリンケのケースとシュピゲンのケース、少しでも参考になればありがたいです。このチャンネルではジャンルを特定せず、車関係が多くはなりますが、バイク、アクアリウム、ガジェット、ペット、パソコン、ゲーム、植物、日用品など、僕の好きな趣味の世界を広く浅く紹介発信しています。ほんの少しでも興味があったり、楽しいなと思いましたら、チャンネル登録で応援いただけますとめっちゃ喜びます。
いろんなことやってるので趣味探しのきっかけになるかもしれません。最後までありがとうございました。それではまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。